キャッシュカードを騙し取ろうとする詐欺の電話にどう返すか。県警が今日、高齢者などに実際に電話をかける対応訓練を行いました。あなたの口座もすでに不正利用される可能性が高いんですよ。警察官になりすました怪しい電話。県警がドラッグストア京林堂の従業員の家族を対象にした訓練です。参加を希望した人にはあらかじめ不審な電話はすぐ切るようにアドバイスしていますが、つい長話をしてしまいます。今後被害に遭わないようにちょっと新しいカードに作り変えた方がいいと思うんです。犯人は男性だけとは限りません。今から浜北署員がご自宅の方にお伺いさせていただいて、いいですか、その暗証番号もできればメモしたものを渡していただきたいんですよ。一旦電話を切った後、実は訓練だったと明かしました。本当にそういうこと本当に聞かなっちゃうなっていう気がするね。どこの銀行のカードがとかってちょろっと言っちゃってたんだけど、それは受け継ぐになりました。言っちゃったね。うん、そういうのもね、やっぱ犯人に情報を与えちゃうことになるもんで、やっぱご自分から名前を言ったりとか、どこのカードがとかいうのも非常に危険なんですね。今年に入って県内では特殊詐欺の認知件数は67件と去年と同じペースで、昨日も高齢者が現金などを騙し取られる事件が3件起きています。新型コロナウイルスの影響で家にいる時間が長い分、家族の会話を増やして詐欺への対処に役立ててもいいかもしれません。